あっという間に時間が過ぎてしまいましたね。それに比べてこうやって会う日を待ってると時間がゆっくりとしか進まないんです。どうしてにゃんすかね。秘密の合図でやんす。なんかあったんじゃんすか。当たり前やんす。水玉草っていう薬草を食べさせたら治るらしいんだけど、ギザギザ山のてっぺんにしか生えてないんだって。ギザギザ山。狼に見つからないで行ける道教えてガブ。ガブ、そんな道あるわけないでやんす。どこを通っても丸見えでやんすよ。Target has been advertising all week that they'll get a shipment of the furry animal